ペイスカーが離れました。ペイスカーが離れました。レッドシグナル点灯中。2015オールライススーパー GT ラウンド 4GT300 キロレースまもなくスタートします。レッドシグナルからゆっくりとした車両が今コントロールラインにやってきた。シグナルが変わればレーススタート。さあそして2番手争いなんですけれども、2番手になっているのは現在 GT500 カーナンバー8番をつけている ARTA-NSX コンセプト GT ということになります。スタートドライバーを務めているのは野尻智樹。その野尻が現在はスタートドライバーで2番手を走行中。後ろからプレッシャーを与えているのはカーナンバー36番のジェームス・ロシター。さあその2位争いが接近中。さあそしてその後方から関口裕樹でしょうか。カーナンバー19番のウェッツスポーツが今かなり順位を上げている。それからカーナンバー12番の安田